アイテム番号 SCP-1171。オブジェクトクラスユークリッド。特別収容プロトコル SCP-1171 は現在、博士によって現在居住されており、博士はあるテクニカルライターを装い自らの身分を隠しています。裏庭を囲むように高い壁が建てられ、家の前から見ることができる異常な特性を示すすべての窓にシャッターが下ろされています。セキュリティのため、下宿人を装ったエージェント数名が移り住んでいます。説明 SCP-1171 は、オーストラリア、クイーンズランドにある2階建ての家屋です。1958年に建造され、これまでに数家族が住みましたが、その大多数について異常な活動の報告はありません。SCP-1171 の異常な特性は家の様々な窓に現れます。相対湿度に関わらず、結露の層が窓ガラス上に常に形成されます。この湿気の原因は未だに分かっていません。実態、これ以降 SCP-1171-1 と呼びます。が結露の上に文字を書いて意思疎通をしてきます。まるで窓に沿っててと思われるものを動かしているかのごとく。SCP-1171-1 のものだと思われる生物学的な痕跡は窓の上には発見できません。この文章の後に続けて書くことで互いに意思を伝え合うことができます。SCP-1171-1 はどうやら異世界、異世界の住民らしく、自らをボーレモントと呼んでいます。自分は人間ではないと主張し、人類に積極的に敵対しています。それは、博士が自身と似ている存在であると信じています。対話ログ SCP-1171-1-3 から SCP-1171-1-14 を参照してください。一番最後のオーナーであるジョン・ワーサムが幽霊についての苦情を訴えたため、行政当局が調査を行い、最終的に財団のエージェントも調査を行いました。しかる後に財団がフロント団体を通して家屋を買い取り、ワーサム氏の記憶は改ざんされました。対話ログ SCP-1171-1-3 SCP-1171-1 炭素製の猿破され博士、やあ SCP-1171-1 しばしの間、誰かいるのか博士、僕は、博士 SCP-1171-1 はじめまして私ハボーレモント博士、どこにいるんだいSCP-1171-1 我が家のリビングルームだあなたはどこに博士、そことは違うリビングルーム。SCP-1171-1 素晴らしいどうやって書いたんだ博士、さあね。私は君がやったんだと思ったが。SCP-1171-1 知的な誰かさんと話せて嬉しいよ。5つの小さな点付きの楕円と曲線が出現。2つの点は下の方、1つは上、残る2つは左に。察するに SCP-1171、一般の、スマイリーフェイス、か。博士、そこには他に誰もいないの ?SCP-1171-1、ああ、大半は単なる生殖体と炭素愛好家の群れに過ぎない。たとえ政治的に正しいクソだろうと知ったことか。博士、生殖体SCP-1171-1、そうだあなたも知っているだろう。人間だそれとも、そっちにはいないのか博士若干の思案、ご回答、ああ、人間について教えてくれ。SCP-1171-1、なんだってあいつらは最低だつまり、いや勘違いしないでほしいが、私は人種差別者ではない。私の最も親しい友人の何人かは人間だとはいえ彼らが我々と同じぐらい素晴らしいものなら、なぜ彼らは皮膚を必要としているのだそうだろう博士、そうだな。教えてくれ、君の見た目はどんな感じだ ?SCP-1171-1、うむ、至って平均的な夏の高い巻ひげ茶色の甲羅緑の生物発光青い目あなたは博士、同じだ。対話ログ SCP-1171-1-6 SCP-1171-1 博士、いるか博士、ああ、ボーレモント、元気かい ?SCP-1171-1 まあまあ大マイマシー霊長類のやつのせいで昇進し損なった。博士、残念だったな。
SCP-1171-1、構わない少し尺に触るが空気水袋の原始生物なんぞより私の方が優れていることを私は知っている。私は懸命に働いてるんでね。そうだろう？博士、ああ。SCP-1171-1、あいつらはやってきて、私たちの仕事を奪っていく。まったく、博士、近いうちにあいつらは私たちをどこか遠くへ追いやる気だろう。とはいえ私たちが暴力的になるべきだと私は言いたいのではない。このままだと自然とそうなるだろうというだけのことだ。博士、そんなに気が気ないといいね。SCP-1171-1、そうだな。誰だってそうさ、つまり、彼らは彼ら自身でいることしかできないということが言いたいのだ。しかしあいつらはやってき続ける。つまり、あいつらが分相応に暮らしているなら、私は少々隣人がいても構わないんだが、あなたの子供たちがその中の誰かと結婚してほしいか？博士、嫌だね。対話ログ SCP-1171-1-13。SCP-1171-1、博士、いるか？エージェント。彼は出かけている。私は彼のために彼の家を見張っている。SCP-1171-1、どなたかな？エージェント。私はジョン、ブ、人間だ。SCP-1171-1、なんてこった博士が人間を知っていたとは知らなかった。エージェント。何か問題が？SCP-1171-1、いやいやいや、そろそろ博士に人の友人ができてもいい頃合いだ。彼が新たな人類と会えるのを知って嬉しいよ。エージェント。それを聞いて安心した。SCP-1171-1、多様性は人生のスパイスだというのが私のモットーだ。体調はいかが？肌はやらかくいい感じか？中身は幽体で満ちてるか？エージェント。全くもって申し分ないよ。ありがとう、もう行かないと。SCP-1171-1、気をつけて、ジョン、ブ。対話ログ SCP-1171-1-14。SCP-1171-1、博士、博士、いるか？博士、ここにいるよ、ボーレモント。SCP-1171-1、博士は家に人間がいることを知っているのか？博士、ああ、彼は最近越してきたんだ。SCP-1171-1、そうか、私は彼と少し話した。少し小生意気なところはあったが、あの生殖体にはきちんと分をわきまえさせてやったよ。博士、わかった。彼はあまり迷惑をかけなかっただろうね。SCP-1171-1、私の手に負えないものはない。博士は彼らとどうやって会話するかを知っているだけでいい。彼らに誰が支配者か教えてやってくれ。それが正当なことだ。博士、心に留めておくよ。